芦田智和アジルスチャンネル。思春期に少年から大人に変わる。変わってしまったんだ、彼は。こんにちは、思春期を歪めた少年の翼。何か、杉田智和です。今回は思春期、そうですね、12、3歳ぐらいから始まる成長期、第二次成長期に伴う精神の心の成長、その時に強く影響を受けたものというのは大人になってからもその影響を色濃く残してその本人を形成するのにすごく一役買っているんだなって。世の中に今でこそすごい知名度を得てますけども、左目がうずくとか俺の前世魔王なんだとか、そういうのってそういう言葉がない頃からやっぱカリスマと言われる人たちがちゃんといて、例えば悠々白書の比叡、第三の目が開き手に黒龍がいてでも妹のために戦うとか、でも初登場の時は高笑いをしながら人間を見下すっていう、あれっていう。でもそういう頃からやっぱりカリスマっていうのが何キャラかやっぱりいて、今でこそね、それこそ僕は風使いなんだって言っていた彼は元気かな。元気だと思う。元気になってくれ。漫画よ。そう、バイブルでございます。はい。僕は教科書や社会科資料集に書いてあった偉人の言葉よりも、漫画のキャラクター、ゲームのキャラが言っている言葉の方にすごく共感し、そんな思春期を過ごしたがゆえにこんな大人になりました。漫画、そうですね、漫画雑誌たくさんありますけども、週刊少年ジャンプ、マガジン、サンデー、チャンピオン、あとはヤング誌も含めると結構な数になるんですが、新創刊のタイミングっていうのは新しい何かが立ち上がる、なんか期待するんですよ。で、他のやつと違うものが欲しくなるタイプのものからすると、この新規に立ち上がる新創刊の雑誌っていうのはまさに求めていたフロンティア、ユートピアで、小学校5年生6年生ぐらいの時に創刊された、現在スクエアエニックスなんですけども、当時エニックスの月刊少年ガンガンというのがございまして、今日はその話をしようかなと思います。ガンガンですよ、ガンガン。みんなのガンガンはどこからって聞くと大抵ハガレンですかねって言っちゃうのよ。ハガレン、この僕から言わせてもらうと、もう結構大人になってたんだ、ハガレンの頃って、あれ何年の作品だろう。もう確かもう結構な年になってたから、それより前だとラブコメというか、その可愛らしいイラストがガンガンを席巻した時代があって、でも創刊当時からちょっと話を追っていきましょうか。月刊少年ガンガンはエニックス、ドラゴンクエストでおなじみの会社が立ち上げた漫画雑誌で、ドラゴンクエスト4コマ劇場、4コマ漫画でドラゴンクエストでこうギャグ漫画をやるっていうのを、ガンガンが創刊される前から単行本とかでは出ていたんですけども、それをこう毎月雑誌でも連載し、プラスオリジナルのドラゴンクエストが題材の大の大冒険ではない、スクエアエニックス、エニックスとしてのドラゴンクエストの漫画、ロトの紋章というのがやっぱり目玉で、あとは事前に漫画賞みたいなものがあったみたいで、そこで抜擢された柴田亜美先生とかが連載陣の中にちゃんといてですね、創刊された雑誌でございますが、いろんなどういう方向性になるかわからないから、とりあえず大前提としてドラゴンクエストの情報は毎月載せよう。当時はスーパーファミコンで初めて出るドラゴンクエスト5、これの情報が毎月載っていたんですね。しかもエニックスで看板タイトルで自分とこのものだからすごい情報も出してて、検証でドラクエ5の下敷きが当たったことがあって、あまりにも大事に取っといて、これはいつか絶対使おうと思って大事にしまっといたんですよ。学習机の奥に入れといたがためにですね、どこかに行ってしまいまして、もう一回実家を探してきます。今日持ってくればよかったんだけどね。大丈夫、ちゃんと出てくるから。じゃあ主人公がこうやってるこうやってる絵の下敷きがあったんだよ。本当よ。
あとはその、ロトモン・パプア君、パッパラ隊、あとは気流戦記ナーガス、結構ね、だからその実験的な漫画というか、こういうのもそのガンガンのノリとしてありなんじゃないかっていう漫画が結構乗り始めて、そんな中ですよ、出会ってしまったんですね。始まりました。無天のカイトという漫画がございまして、はい。主人公の、カイト君っていうのかな。主人公の男の子がカンフーの達人で、次々と現れる強敵をなぎ倒していくという少年漫画じゃないですか。が、ところがですよ、ヒロインのマナちゃんっていうのがいてですね、マナちゃんがですね、いいキャラクターをしてるんですよ。危ないところだった。戦うさなかで結構服とかが破けたりとかしても気にしないタイプで、ただ周りが戦ってるうちに完全に野獣と化してしまってですね、子供心にすごいことが起きてるんだなっていう、あの当時ガンガンで巻末の方に雑誌の後ろの読者投稿コーナーに漫画のコマを切り貼りして新しい漫画を作ろうっていうコーナーがあってですね、例えば気流戦記ナーガスのコマがまず1コマ目に貼ってあってですね、ギレウス、貴様にはしばらく謹慎を命じる。今後勝手な真似は許さんぞって言って、次のコマで電撃ドクターモアイ君でボコボコにされたモアイが転がってて、口の利き方に気づけろガキ、ご教授ありがとうございましたっすっていうねとか、中にはセリフそのものを書いてしまうやつらも出てくるんだけど、それはそんなに評判が良くなかったんだな。獣王グノンの時にポロンが逃げながら急げ追いつかれるぞってセリフを急げマルコが出るぞっていう、そういう風に書いてきたやつはいるんだけど、それはそんなにやっぱり受けてないんだ。やっぱりまんまっていうのが面白くて、アゲンストナギ兵っていう単行本2巻ぐらいで終わった劇画のゴルフ漫画がガンガンで連載されてて、すごい好きだったんですよ、ナギ兵。なんかこう身に起こった不幸とか辛いことの比較や比喩として、そんなナギ兵でも起きないことあるかっていうのが口癖だったのね。あれともう一個よく引き合いに出すのが、そんな尾形定先生の漫画みたいな女いねえよっていうのね、そういう理想的なヒロインっていうのを描くときに地元の親友を煽るときに言ってた言葉なんだけどね、これもまた別の話だけどね、本当にツイッターに尾形定先生がいらっしゃって、僕は本当にいると思って書いていますよっていう綺麗なリプが来てですね、いやーもう辛いわ、申し訳ございません尾形先生優しい先生だった。すごいキメラって漫画が好きで話をガンガンに戻しましょう。で、無天のカイトはヒロインマナのその扱いとその周りの男たちの野獣ぶりがかなり伝説になっていて、僕の中でキャラ名思い出せないんだけど、針を使って飛行をついてくるロン毛のおっさんが敵で出てきて、急にカキーンカキーンキーンって笑いながらね、でカイト君やマナちゃんに針を刺しまくるっていう、めちゃくちゃだよ本当に。でもそんな中ね、針を突かれるとどうなるか、体のいろんなところが敏感になるんで、あとはわかるな。ねえ、カイトは面白かったな。あとはこれもですね、電撃ドクターモアイ君っていうのがあってですね、ガンガンは攻めるね。まず主人公のモアイ君、顔がおむすびみたいな形の個性的な男の子は男性が好きっていう設定で、学校の校門を開けるっすって言ってね、遅刻しそうになって、校門を早く開けるっすって言って他のキャラクターのズボンを下ろし始めるって、あとは分かるなっていうね。それが第1話よ。なんか方向性決まったなって、この漫画のっていう。ただ個性的なキャラクターなんだけども、根本が別に嫌なやつが少なくて、鳥頭っていうのとガンズっていうのが一応ね、ヒロインはね可愛い子がいたんだけども、基本的にその友情だってね、モアイ君の思考がそっちだから、基本男のキャラとのやり取りの描写が多くて、物語の中盤過ぎたぐらいから男の娘とかいて男の子が追加になったりとかね。でも当時ってそんなにキャラクターとしていなかったなって。本当にキャラクターとその造形としてあまり選ばれなかったものだから、なんかね、先取りしすぎたのかなって。で、モアイ君のお父さんの父蔵っていうのが出てくるんですけども、父蔵のキャラクターがとにかく面白くて
まあ、要するにモアイ君みたいなのを形成した理由がお父さんだったんだなってね。フォルムはほぼ一緒で、やることなすことが欲深いから息子と対立するっていう。モアイ君が明日テストで急に試験があるから飲めばいきなり天才になれる、頭が良くなるハイパービタン C っていうのを作って徹夜で作ったからできたっす、でももう眠いってグーって寝たら朝帰りした父蔵が帰ってきてうーって言って思いっきりハイパービタン C に嘔吐するっていう、でモアイ君が起きてハイパービタン C 飲まなきゃって、でも結構な匂いっすねって言って全部飲んじゃうんだけど、頭とお腹の回転がマッハになって確かに頭は良くなるんだけど、まあ胃腸もやられるっていう。で最後はうわーお花畑っすって言って校門の前でまあバーストエラーして終わるっていう、あれテストはっていうね、テストは受けるんだよ確か。だけどミミズみたいな字になっちゃって腹を押さえながらだからそんなのがあったな。いやモアイ君はね、でも俺大好きでね、久しぶりに読みたくなって、実はちょっと変わってるなって思われるかもしれないんですが、漫画を最後まで読みたくない病っていうのがあって、終わってしまうからっていう理由で最終巻を買わなかったりゲームの最終ダンジョンに行かなかったりする現象が僕の中であるんですね。モアイ君も実はそうで、楽しいあの世界のまんまでずっと続いてほしいなって思った時に終わっちゃうとなんかちょっと終わるとかいなくなる消えるっていうのが自分の中になんかあんまり納得がいかなかったんですが、モアイ君もまさにそれで持ってなかったんですよ最終巻。つい1年ぐらい前かな、漫画図書館っていうサイトで最終話まで見て、こういう終わり方だったんだなって、まあ興味のある方は見てみてください。モアイ君漫画図書館ってね、結構あの当時読んでたこれあったってね、マガジンスペシャルの純平ビジョンっていうやつがあって、ビジョンって書いてビジョンっていうのがあって、でこれ男の都合でしか描かれてない漫画があってですね、まあ好きなんですけどまあ読めばわかるよ、はい。あとはガンガンはね、そう単行本わずか1巻で終わった僕の中ですごい名作があって、サララ前線北上中って漫画があってですね、調べたら桜前線北上中ってタイトル間違えられたままネットの記録に残ってて、サララちゃんだったからサララ前線じゃねえのかなと思ったら、普通にそのネットの情報の方が間違ってたっていうね。そのヒロインのサララちゃんが願い事が叶える不思議な力を持ったベルだか鈴だかを持ってて、それをこうチリンチリンってやることによってこう超常現象が起きるっていう、まあラブコメに近いかな。まあサララちゃんがですね、まあ子供心にまあいろんな歪めてきますかな、ね、あれによってケツの魅力に目覚めたり、ちょっとタイツっていいなって思ったりとかねえ、もうだんだんネットに載せられない話になってくるぞこれ。大丈夫かな、きっと大丈夫。そうなんだね。でもわずか1巻で終わってしまったというね。いやー残念。あとはドラクエ4コマがやっぱりブレイクしたので、ドラクエ4コマの人気作家たちが連載を持つっていうのが夢のある話だったのね。鈴谷先生、那智先生って言ったかな、鈴谷那智先生の正真正銘たたり様っていう漫画、これも1巻ぐらいで終わっちゃったんだけども、あれもですね、やっぱり鈴谷先生の緻密な作画と、幼馴染のヒロインが結構めちゃ魅力的だったっていうね、なので僕は好きでしたね。あとは新山隆先生って言ったかな、半熟忍法帳っていうのがあって、新山先生って割とそのドラクエ4コマの中でも、まあ、セクシー路線というかそういうネタを割と入れてくる人で好きだったんですけども、一番印象に残ってるのは中井和樹先生かな。一撃必殺一発屋劇場っていう4コマ漫画があって、多分単行本になってないんですよ。暴走族の4コマで一人だけセーラー服を着た白髪のジジイのピエールっていうのがいて、パイプを加えてて、みんなで夜こうバイクに乗ってるとカーブの名前で向こう側が見えないカーブのこと試験員って言うんですけども、おい試験だ気をつけろよって言った時にピエールが、おうこんなこともあろうかと昨日単語帳作ってきました。そりゃ試験だってラメックって言って殴られるんだけど、なんでラメックって言って殴られたのか分かんないんだよな。いやネタの質としては非常に分かりやすいというか、
俺にだけものすごく刺さってて、あの当時仲間内であれで笑ってんのともお前だけだぞって言われて、うるさいって、それでも俺は一発屋劇場が好きじゃって言ってね。ガンガンはそのガンガン、ファンタジー、なんかねフレッシュガンガンっていうのが G ファンタジーになったのかな感じで、ガンガンもいろいろ派生していったのね。ギャグ漫画に特化したギャグ王っていうのが急に創刊されて、ガンガンも確か月2ぐらいで出てたこともあったんじゃないかな。で最初の黎明期が終わってヒット漫画である、その後ぐるぐるとかが始まって、江藤先生ってドラクエ4コマの出身だと僕の中で思ってるんだけども、最初はめちゃくちゃ劇画だったのね。でぐるぐるで当たった後ドラクエ4コマの絵もぐるぐる調に変わったんだけどね。いやー懐かしい。ムック本かなんかに顔のくどい猫っていうのを描いてて、江藤先生、でも初期のあの劇画が好きだったな。後の世で僕はドラゴンクエストでライアンって演じてるんですけども、どうやっても江藤博之先生のライアンの4コマが忘れられなくて、ライアン様これが空飛ぶ靴ですね。おそうだなって、早速履いてみるぞ。ぬるやーって言ったら空飛ぶ靴踏み潰しちゃって、王宮の戦士たちカンって言ってこの子の顔で劇画で残るっていうシリーズが大好きだったのよ。あれおてんば姫の、冒険はなくて、武器屋トルネコは最初に店長がなんかに世界中を旅したいんですってトルネコが伝えたらダメじゃって言われて、武器屋トルネコカンって出るやつ。4章か。4章は火薬壺で大臣をびっくりさせるところで、大臣が火薬壺のショックで倒れて織田仏になってしまい、モンバーバラの姉妹カンっていう基本ブラックジョークなのよ。江藤先生一番のお気に入りは、気球が落下しそうになった時に勇者にこのままじゃ気球が落ちるわって言って、そういらない道具とか捨てろって、まだダメよ勇者って、とにかく使えなくていらないものを捨てろって言ったら4個目にトルネコが捨てられてたっていうね。懐かしいな、あれ好きだったな。ドラクエ4コマも7巻ぐらいまでは買ったかな。それ以降が分かんないんだよね。自分の中でその7とか6ですら結構新しめの感じだったんだよな。6はあの当時買わなかった理由は、テニス部で一緒だった千葉くんの家に遊びに行った時にラスボスのデスタムーアと戦ってて、あ、これラスボスなんだって思った瞬間に買うのやめようってなったんだよな。その後遊びましたけども、ドラゴンクエストってDS でリメイクが割と出てて、それで4からまたやり直して5、6とやったな。7も大変だったな。スライムに会うまで2時間ぐらいかかったからな。割と地元の親友がゲームをやり込むタイプのやつなんで、友大変だよ、スライムがいねえよって言っていつも黒電話からこうかかってきて、黒電話じゃなかったな、あの時はもう普通に電話だったけど、大丈夫ってなって、ドラクエの歴史いろいろありますけども、いずれ特集したいなと思ってますね。まずはガンガンよ。そんな感じでガンガン思い出の漫画、そして出てきたんですよ、ヒット作守って守護月典っていうのが、あれでまた性癖がいろいろ歪んでしまったわけですよ、僕は。はい、おすすめ、万南地点桐生です。はい、桐生なのっていうね。それ OVA で桑島さんがやってたからでしょって言って、そうじゃないんで、桐生が好きです。はい。言ってみれば、様みたいな感じに冴えないわけじゃないんだけど、こう心優しい主人公くんのもとに、あなたは優しさが長所で、その人徳ゆえに女神が舞い降りてきましたっていう、そういうベースのお話なんだけども、守護月典、コロコロチキチキペッパーズさんのネタでサーっていうのがあったんですが、あれでちょっとまた話題にはなりましたが、当時アニメやってて、夕方6時からやってたから、結構子供向けにするっていうのでラブコメのコメディの要素がすごい強い内容だったんですね。俺は嫌いじゃなかったんだけども、主役は坂口大輔さんだよ。おお助けって言って、同級生の声まで沖合さんとかだから結構な上の人だらけだったなって、あの当時だからね、その辺のことを考えるとですね、守護月典は結構後に与えて影響が多くて、その後いわゆるその守護月典のテイストを得た、いわゆるラブコメのラブ要素強めの漫画が結構多くてですね、印象的だったのが悪魔辞典っていう漫画があって、あれもそんな尾形定先生みたいな女いねえよって煽りと同じで、そんな悪魔辞典みたいなこと起こるわけねえだろっていうのをよく身内の煽りのために使ってたんだけどね。自分の中では新しい漫画だったんだけど、
なんだよ、こんなのって言いながら、こんなものって言いながら、菊姉ちゃんの握ってきたおにぎりを文句言いながら全部食べる剣崎みたいに、結局みんな悪魔辞典好きなんじゃんってなったんだよね。いわゆるボーイズビー的な漫画っていろいろあると思うんだけども、忘れらんないよ、サンデーの勝手に改造で、漫画を正しいタイトルに直せっていう回の時に、サラダデイズっていうサンデー版のボーイズビーがあったんだけども、その横に童貞物語って書いてあって、久米田先生キレッキレだなと思ってね。懐かしいな。いや、僕は好きですよ。で、その後始まるんですよ。鋼の錬金術師が。鋼が。ね、その頃ってもう僕は多分声優にはなってました。で、ガンガンはその後その鋼時代が長く続くっていう中でついに立ち上がったんですよ。ヤングガンガンっていうのが。お、ガンガンヤング誌あるんだってなって当時湧いて、やっぱりスクエア・エニックスさんにもその時はなってたんですけども、長所としてはやっぱりそのドラゴンクエストのエニックス、ファイナルファンタジーのスクエア、その両方がスクエアエニックスになったことにより同時に楽しめると。ロトの紋章の新作、僕は湧きました。すげえってなって。そしてファイナルファンタジー11の漫画が始まったんですけども、なんか毎月連載だったかな、3回かなんかの時に連載が休止になってその後再開されることはなかったんですよね。それもそのはず。第1話でタルタルが急に範囲魔法の炎の最強格であるファイガ3っていうのを急にファイガ3ってメラ感覚で撃っちゃうっていうね。この時点でなかなかね、いやまだここで決めるのは良くない。で当時そのいわゆるネットスラングみたいなものがすごい流行ってた時にブロントさんっていうのがいたんですけどもさまざまな特徴的な名言とビッグマウスによって後に伝説となったプレイヤーさんなんですけどね、ブロントさんっていうのがあって、その性格をまんま投影したかのような暗黒騎士が出てきてですね、とにかく柄が悪いんですよ。でナイトが俺が助けに行くって言ったらね、あナイトのお前が言って何になるんだっていうのがね、本当 FF11 のそのユーザーからすると最高の煽りだなと思ってね。それもそのはず、そのナイト君両手剣かなんか持ってて、おい両手剣かお前っていうね。ナイトはタンクって言って盾役だったんで盾捨てちゃうんだっていうね。そんなナイトお前が言って何になるんだっていう暗黒騎士の煽りはある種合ってたっていうね。いやー忘れられない、ヤングガンガンは。そんな中アニメになったのはスモモモモ史上最強の嫁。本当にね、最強ホニャララ計画はですね、アニソンらしいアニソンの代表格としてですね、だって歌い出し1秒でどんなアニメか分かるのよ。歌い出しの歌詞、子作りしましょうだからねあとは分かるなっていう、分かりますって。いや好きだったな、懐かしいなスモモ。あとは黒髪か、あれはロード・オブ・バビリオン、当時スクエア・エニックスさんのカードゲーム遊んでたんで、アーケードのそのコラボで出てきて、親族だったからよくマッシュで追いかけたな。いやーロブの話もまた長くなるよ。というわけで今回はガンガンの話をしてきましたが、漫画雑誌創刊のタイミングというのは、そこから新しく自分が盛り上げる勢としてですね、すでに仕上がってるところに後から入ってくるんじゃなくて、一から関われるっていう、なんていう欲求って言ったらいいのかな、そういう欲が満たされる。で本当に漫画が成長してね、アニメ化とかすると一緒になって喜べるっていうのは感覚が近いんじゃないかなと思います。そんな中、新規創刊で忘れられない少年エース編というのがまた次回ございますので、どこかで話そうと思います。はい、本日はどうもありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。